忘れてほしい。そう思ったら王様にでもなるしかないじゃないか。決めた。俺は魔王になる。ただし最低最悪の魔王じゃない。最高最善の魔王になってみせる。変身。なんかいける気がする。俺が選んだ道だ。いや、俺は生まれた時から決めていた気がする。信じるよ、ゲイツも福闇も。だからこそ俺は戦う。俺には王様になりたいっていう夢がある。だから二人には悪いけど、俺は自分の正しいと思う道を行く。でももし俺が間違った道を選んで本当に大魔女になると確信したら、その時はいつでも倒してくれ。二人の判断なら俺は信じられるから。ライダーの力は何かをうまく活かせるためのものじゃない。誰かのことを守るための力だ。悪い魔王は倒さないとね。それがいい魔王の仕事。夢でも現実でも何でも救う。俺はそういう王様になる。俺があんなことするわけがない。俺は最高最善の魔王になれた。お前を通して俺は未来を救う。俺は大魔女なんだ。だから俺は決めた。ゲイツ、俺のベルトを壊してくれ。俺は王様になるのやめるよ。いいからやってくれゲイツ。俺は俺の民を傷つける奴は絶対に許さない。みんなの幸せのためにできることがあるなら命を懸けたって惜しくない。分かった。俺は魔王になる。魔王になって世界を救ってみせる。俺は俺の夢を信じる。みんなを救いたいって気持ちは変わらない。俺は世界を救う魔王になる。最低最悪の魔王なんかになる気はない。俺は最高最善の魔王を目指すよ。俺には最高最善の面もあるし、最低最悪の面もある。口で言う綺麗事もそれとは裏腹に心で思っている黒いことも両方本当なんだ。善も悪も光も闇も全て受け入れる。その力で俺は未来を切り開く。俺はゲイツを信じたんだ。俺が大魔女になるってゲイツが確信したなら倒されたっていい。ゲイツは確信したんだよね、俺が大魔女になるって。ゲイツやつくるみのいないクジコジ堂なんて寂しいんだよね。諦めんなよ。勝手に未来を決めつけるなって言ってるんだよ。決められた未来なんてない。今を生きてる俺たちが作り出すのが未来なんだ。この甘酸っぱい感じ、なんていうか、そう、初恋の味。これが最強の力。俺もゲイツも世界を救いたいっていう気持ちは一緒だったから。だから今は信頼できる仲間だ。どこまでも人が変わらないならより良い未来なんか
けは分かったよ。未来は誰にも分からない。瞬間瞬間生きていくしかないんだ。おじさんにはずっと話してなかったんだけど、実は俺仮面ライダーなんだ。すごい力を手に入れて、悪い奴らと戦ってみんなを守れるんだ。消えないよ、どんなに歴史が壊されても。